お客様にお知らせいたします。 JR 東日本では横浜線の電車、新型車両への置き換えを進めてまいりました。本日横浜線の206系はこの電車をもって全車両引退となります。1988年9月21日より約26年の間、ご利用されていたお客様皆様に感謝申し上げます。今までのご利用誠にありがとうございます。またこれからも JR 東日本横浜線並びに鉄道の利用をよろしくお願いいたします。なお、本駅到着のと撮影をされますのでお願いいたします。危険ですので黄色い線の内側からの撮影をお願いいたします。また先に撮影をされるお客様もおりますので、写真を撮られましたら次の下へご譲りくださいのでお願いいたします。皆様の理解とご協力をお願い申し上げます。まもなく終点を3周におされ、9番線到着の出口は左側です。東海道線、今朝は茅ヶ崎、平塚、小田原、熱海方面は3番、4番線、横須賀線、鎌倉、逗子、横須賀鳥川方面、7番線、8番線、湘南方面は前より南側の口からお乗りください。機内に忘れ物をしごなさいませんようお注意ください。当電車は回送電車、車庫になります。車内での待ち合わせや乗組のご乗車ですので、到着いたしましたら、お近くの扉からお降りください。車内にお忘れ物をご使用なさいませんようご注意ください。また、当電車との思い出をぜひお忘れになりませんようお持ち帰りください。本日は誠にありがとうございました。終点の大船です。